ちゃんと当事者意識があるものの失敗している人たち、なるべく精度高く集めて、そこに対して、限られたリソースでアプローチをしていく。いかにそのハブスポットに入る口を広げるかなんだけど、プレイナーでどこまで見たかっていうのも分かるんですね。僕たちのペルソナ次第です。なるほど。皆さんこんにちは。システム組み立てチャンネルのしんぼりと大滝と三角です。はい、やってまいりました。この時間がここに私が座っているっていうのが初めて、本当多分初めてなので、そうなんですっけ。今日はちょっと私が回しに回して回しまくりたいと思いますので、よろしくお願いします。今日のテーマがシステム連携組み立て図徹底討論、マーケティング領域の利活用ということでですね、天才セールスマーケターのお二人にちょっと今日は来ていただいたので、そういう立ち位置なんですそうね。いう立ち位置ですね。天才マーケターの天才セールスマーケターのなるほど、はい、やばいね。私はもう何も知らないお兄様としてここでちょっと場を回させていただこうかなと思いますので、よろしくお願いします。はい。で、視聴者の方向けにお話をすると、この資料をですね、ホワイトペーパーっていう形でちょっと件名違いますけど、ウェブ上で公開させていただきますので、ぜひ今日の動画見ていただく時とかに手元に用意していただいたりとか、あとは見た後とか見る前でもいいと思うので、ぜひこの資料を見ていただきたいなっていうふうに思っております。結構細かく作ってるんでね。そうですよね。しっかり見てもらえたら、読み物として楽しいと思いますよ。73ページぐらい。すごいね。ボリューミー。これ無料でしたよね。は70ページのホワイトペーパーですね。もう冊子ですよね、印刷したら。本当なのでぜひすごく勉強になると思うので、ぜひ見ていただきたいなっていうふうに思います。で、今日はこの資料の中からですね、我々のもう動画見ていただいている方はすごくもうおなじみのものだと思いますけど、システム連携組み立て図っていう中からマーケに使ってるツールっていうところをお話ししていきたいなっていうふうに思ってます。で、私ちょっと今日回すだけなので、二人にぜひたくさんおしゃべりをですねしていただけるといいなというふうに思ってます。で、マーケ、セールス、いろんな領域含めて全部で50個以上使ってますよっていうところで、この中でもすごくカオスなので、今日は天才のお二人からマーケっていうところだけに特化してちょっとおしゃべりをしていただこうかなというふうに思ってます。で、今日はこれが話したいとかあります？このツール話してえわみたいな。今期から増えましたからね。はい。前期までは YouTube から集客をしているっていうところがメインだったので、どちらかというとマーケティングってYouTube だけがあって結構シンプルなシステム連携組み立てだったかなっていうふうに思ったんですけど、今期からごっそりと、ごっそりは多分なんかすごいな。違いますね。なんか追加の方ね。追加がかなり増えましたよね。なんか具体的にはどういうのがあったりするんですか？この中で今日メインでお話ししたいのは、アサナ、スラック、アドビ、いろいろあるんですけど、まずハブスポットは避けては通れないなって思ってて、アカウントエンゲージメント、ハブスポット、アカウントエンゲージメント、ハブスポットは2回目で、MA ツールは4回目、なかなかないと思うんで、ちょっとハブスポットについてめっちゃ語りたいなと思ってます。はい、で、あと2つ目がターゲティですね。ターゲティ、はい、多分知らない人めっちゃ多いと思いますので、我々は広告を打つっていうことは実はしてなかったんですよね。はい、ただ、叱るべき人に届けたいっていうのがあって、ターゲティっていうのを使い始めましたと。最後に、マーケティング領域のところで、プレイナー。この3つについて今日は熱く、みすみさんが語ると思います。みすみさんが。よろしくお願いいたします。いける3つ。いやー、難しいかもしれないですね。ハブスポットはね、みすみさんターンなんで、ハブスポットのところは熱くみすみさんに語ってもらいましょう。はい、ぜひじゃあ、よろしくお願いします。はい。はい、そうしましたら、今ご紹介いただいた3つのツール、多分ハブスポットは、ハブスポットねって多分なってる方多いと思いますけど、残りの2つが多分意味わかんないと思うので、そこを含めて話していければなと思います。で、システム連携組み立て図を見ていくと、この左上の方にですね、ありますけど、フライクがどういう風に使ってるのかとか、そういったとこ含めて、いろいろお聞きをして討論できればなと思いますので、まずはじゃあ、全体的にどういう風にそれぞれの3個のツールを使ってるのか、みたいなところを解説いただきたいんですけど、まずですね、フライクのその商談というか、問い合わせをもらうときは、9割5分
9割5分。語尾9割5分 YouTube だったんですけど、はいこれまでは1回システムを入れて導入した人、つまり導入していけてなかった人たちですよね。失敗した人たち、はい例えばパートナーに騙されたとか、はいはいはいベンダーに騙されて入れちゃったみたいな人たちが多くて、その後に我々の問い合わせをもらってたんですけど、なので悪い言い方するとちゃんと当事者意識があるものの失敗している人たち、どうにかしたいっていう人たちが来てたんですね。ただその状況が良くないなってことに最近気づいてて、はい1回目から成功したくないっていう意味合いで、なるほど。失敗して動画を見てくれてやべえって問い合わせではなくて、もう入れる前からちゃんと見てもらって知ってもらって問い合わせが欲しい。そうなるほど。確かに。なので病院とかだったら病気になって病院に行ってずっと通って薬を飲むんだったら初めからジム行けよみたいな、健康になった方が将来的にハッピーじゃないみたいなことがあって、なので我々に問い合わせをしてくる段階である程度やりたいな、当事者意識あるけど、失敗したくないな、成功法を知りたいなみたいな人たちにちゃんとアプローチしていきたいなっていうのが思いとしてふつふつとなったっていうのが背景としてあって、じゃあそれを YouTube だけで賄えてるかっていうと YouTube って届かないんですね。コミュニケーションができないんで。となると YouTube に見ている人たちっていうのを、その温度感っていうのを我々が知った上で営業電話はしないけど、このお客さんが興味を持ってくれてるんだったら我々からプッシュしてあげた方がハッピーなんじゃないっていう風なお客さんに対してアプローチをしていこうと思った背景がありますと。なるほど。はい。なのでまず1つ目プレイナーなんですけど、プレイナーはどういうツールかっていうとデモ画面が見れますっていうようなところなんですね。これまで YouTube 上に我々がその動画を自分たちでオリジナルで作ってアップロードして見てねっていう感じだったんですけど、イメージはつきますと。ただそれを社内の中で回覧するときどういうことが起こるかっていうと、上司は見てくれない、後でねみたいな形になったりとか、臨議会の時流すみたいなこと言うと動画みたいな感じにそうなっちゃう。ですよね。あんまり現実的じゃないですよね。やりづらいですよね。この動画を見てくださいみたいな。そうそう。なんかプレゼンのね一つの一環だったらいいけど、なのでそのプレイナーっていうのを URL を発行すると、我々が作ってるシステム連携組み立て図、具体言うとセールソースとボックスの連携とか、セールソースとかフリーとかの連携が実際の画面が見れるんですね。なのでお客さんはイメージがつきやすい。その先にあるものって何かっていうと、お客さんには分かんないんだけど、我々はハブスポットを使っているので、プレイナーで見た超有名な企業さんがどこの企業かっていうのが実はハブスポットをかますことによって見えるんですね。固定 IP アドレス。恐ろしいことやってますね。そうそう。でそれで連絡をした方がお客さんは見たよってなるので、全く見てない人たち、興味ない人に電話するよりかは我々が興味ある人に DM 送ったりする方がいいよねっていう意味合いでプレイナーを使ってる。それが一つ目で、ターゲティはどちらかというと半分ストーカーツールですよね。例えばシンボリさんが転職をしようと思ってます。技術スタックとしてセールスソースとか JavaScript とか持ってます。で転職しようかなって思ったタイミングでどんなサイト見ます？まず検索しますね。求人を。エンジニア、福岡、転職とかで、なるほどね。出てきたやつを見ていく。三角さんはどうしますかね。まず登録しますね。求人サイト。ビズリーチとかモンテッドリーとか。そうですね。はいはいはい。それが最初ですかね。なので求人サイトで検索をする、求人サイトに登録する、こっち側サイドはそういうエンジニアが欲しいってなった時にターゲティで指定 URL を指定するんですね。どういうことかっていうと、検索をしている人、よく技術ブログを見ているような人、あとはビズリーチを登録した人、ウォンテッドリーよく見てる人、登録した人っていうかよく見てる人ね、っていうのを指定の URL を出した上で、その人たちにフライクの動画とかフライクの求人サイトに誘導するバナーを出して、そこをクリックしてもらうみたいなことがターゲティでできるようになっているので、不特定多数の人にフライクどうすか、フライクどうすか、フライクどうすかって聞くんじゃなくて、興味のある2人に対してフライクの動画を渡して、興味があるんだったら見てもらって応募を促すっていうのがターゲティ。ターゲティで人が私が見るじゃないですか。それは分かるんですか？分かんない分かんない。それは分かんない。それは分かんない。なるほど。これ求人だから分かんないんですね。そのさっき固定 IP アドレスって話したじゃないですか。ではなくて、例えば超大企業さんが見てました。従業員が1万人いますとか、売上高がどれぐらいだろうね、100億ありますみたいな人たちで固定 IP アドレスを使ってるんで、その人たちの企業に対して、さっきは求人サイトの話をしましたけど、我々のシステム連携組み立て図を見てくださいとか、セールスフォースの
の最適化のプランを見てほしいみたいな人たちには、そういうのを出すことによって固定 IP アドレスを使っているので、我々がターゲティ経由でハブスポットに入ってきたら、ハブスポットのデータの中をちゃんと見れば、どこの誰々さんっていうのがどこの企業までですね見えるっていう感じです。で最後ハブスポットは任せます。そうですね。なのでやはり営業でまっさらなリストに対してひたすら電話をかけていくみたいなやり方っていうのはちょっとフライクは違うかなっていうふうに思ってて、どちらかというと、気づいてさえくれれば同じ課題を持ってるんじゃないかなっていう人たちをなるべく精度高く集めて、そこに対して限られたリソースでアプローチをしていくみたいな形のマーケ施策を打とうとしてますね。これが2026年からやろうっていう感じで。そうですね。もう具体やっているのがマーケのやつは3つは全部やっているので、ぼちぼち成果は出始めているかなっていう感じですよね。ちょくちょく喜んでますよね、今。そうこれまでホワイトペーパーをダウンロードしてくれるお客さんにとって何がいいかなっていうのを考えた時に、電話嫌じゃないですか、お互いに嫌なので電話番号をなくしてたんですよ。登録したくないから。で電話番号をなくしても電話してこないから、別にお互いにとってつかず離れずの関係性だったんですけど、お客さんの中にも超ストーカー気質みたいな人がいて、フライクのコンテンツめっちゃ見てるんですよ。で問い合わせページもちゃんと見てるんですよ。でも問い合わせせずに帰っちゃうんですよね。でそれが何回かしてるんですよ。問い合わせするのが怖いみたいな、なんだろうなと思って、それを追脚をしてるんですよね。なんていう機能でしたっけ？ハブスポットのシーケンスという機能があってですね、1回メールを送ると、定期的なタイミングでそのお客様からアプローチをいただくまでは自動的にメールを送り続けるっていう機能があるんですね。自動的にも送ってくれますってことですね。そうするとずっと今まで履歴としては把握していたものの、全く問い合わせをいただけなかった方からこの間ありましたね、先週。嬉しかったですね。しかも相当長かったよ、あれ書いてくれてる文章。我々はこういう状況でこういう風なのがちょっと良くないと思ってて、こういうことやりたいけどフライクさんならできると思っててみたいな、問い合わせにかけてと思いながらメールでがっつりね。なるほど。じゃあ過去に、YouTube 見てくれてたりとかブログ見てくれて、ホワイトペーパーはずっとダウンロードしてくれてるけどなかなか最後このフライクと直接おしゃべりする機会がありませんでしたと。だからそこに対応するためにハブスポットのシーケンスメールでメールを送ったところ、きっかけを作ってあげたってことですね。っていう感じ。そしたら向こうがむしろしめしめみたいな、ありがとうって感じ、ありがとうって感じで、このタイミングでちょっと相談しちゃおうみたいな感じが増えてきたと。そうでシーケンスメールってあれってちょっと僕の記憶なんですけど、1回目はこっち側が指定した時間じゃないですか。2回目以降って最適化されますよね。あれ確かに開封されるタイミングが、例えばシンボリさんが朝6時半にめっちゃメール見てると、でも10時ぐらいに送ったメールはマジ見てくれんと、4時以降しか見らんっていう時だったら、何時に送るのが最適解かっていうと7時半とか16時かもしれないですよね。それをハブスポットが勝手にやってくれるんですよ。それは個人ごとってこと？個人ごと。なのでその人に合わせた開封のタイミングで送ってくれるので、僕らはシーケンスメールの設定をして、何日後ね、だいたいこの時間に送ろうねみたいなとこだけ設定して、あとは任せた。でしかもカレンダーの URL 送ってるんですけど、それがちゃんとクリックして予定を完了してくれるまで、例えば1月の5日にアポイントが入りましたっていう完了するまで送り続けてくれるんですね。デートするまで申し込み続けるみたいな。どうそれね、何回もしちゃうとしつこいから、3回とか4回とかで決めてるんですけど。ってことは例えば1回目で予約してくれたとするじゃないですか。そしたらもう止まってくれる。自動的に止まってくれる。優秀ですね。なんか事故りそうですよね、それ。そう人がやったら結構ありますよね。どれだけ管理しないといけないんだろうってぐらいありますもんね。じゃあ今ハブスポットでシーケンスメールを使っていろいろ送って、それがもうちょっと成果出てるみたいなお話いただきましたけど、他の観点だといかがですか？例えばターゲティとかプレイナーとか他にもありましたけど、プレイナーもターゲティももっと認知を広げるっていう風な観点のものなんですね。そのハブスポットとかシーケンスメールを送りましょう、これセールスハブなんですけど、そっちの方はどちらかというと1対1の方で、バイネームが特定した後のこちら側からのアプローチを自動化しようっていうことなんですけど、どちらかというとプレイナーとターゲティはフライクのことは知ってるかどうか微妙なラインの人たちに対して認知を取っていくみたいなところで、ターゲティは先ほどお伝えしたように指定の URL なので、例えばフライクが売りたいものがパンでしたみたいになったら、パンに合うものをよく見てる人たちって何？マーガリンとかバターとかジャムとか見てる人たちにレコメンドするみたいなところなので、フライクでいうとセールスフォースのライセンス最適化だったりとか、このシステム連携組み立てての連携の部分を興味持ってるみたいな人
人たちなので、例えばキータのブログ見てるとか、ヘルプページ見てるとか、セールスソースそうそうそう、はいはいの人たちに対して表示をして、それを見た人とかクリックをして LP に来た人までは分母しか見えないんですね、我々はね、はい、その分母から予約ページを踏んでくれたとか、ホワイトペーパーをダウンロードしてくれたっていう時には特定できるじゃないですか。ハブスポット側にそうそう、ハブスポット側に行くので、いかにそのハブスポットに入る口を広げるかなんだけど、広げすぎてもさ、じゃあ世の中にいるセールスフォースユーザーの人集まってって声かけても分母集まんないし、集まったとて別に今でうまくいってる人たちに我々手差し伸べてもお互いにデメリットじゃないですか、なのでうまくいってなさそうなめっちゃ検索してる人とかその一つにプレイナーがあると思ってて、よくいるじゃないですか、ボックス入れててセールスフォースのファイルストレージがパンパンになっててとか、なんか G メールも送って添付メールたくさんになって削除していかなくちゃいけない人とかもいるので、なのでボックスとセールスフォースを見たい人っていうのは世の中いるけど、動画だったら伝わりにくいから指定された URL でポチポチ押しながら画面のイメージを担当者をつけて、それを情緒に話すときに、今の自分たちのセールスフォースの管理ってこんな感じなんですけど、フライクさんのホームページ見るとこういうのがあって、ちょっと見てもらっていいですかって言ってポチポチすると、これ便利じゃないですかって言って、いくらだっけって言って金額をお見せして、そこから申し込みに申し込むみたいな流れになると、プレイナーでどこまで見たかっていうのも分かるんですね僕らサイドはそのデモが 100% あった時に 50% まで見てますとか、そうここの部分めっちゃ見てますとかってことですか。読量率っていうのがあって何%見てるっていうのがあるので、なので最後のページとその真ん中2箇所のところに申し込みの URL を貼ってんだけど、読量率最後まで見たっていうのが分かるし、最初冒頭でスラックみたいな話をしたんですけど、それこそ昨日奥島君といろいろ調べていて、スラックに連携できるっていうのが分かったんですよ。プレイナーで見てる人っていうのが、シークレットモードで開いてたんで七種のゴンベイなんですけど、ハブスポット系でポチってした人にはハブスポット情報と連携できるから誰っていうの分かるみたい。なるほど。そうなのでハブスポットでメルマガで送った人に対してプレイナーの URL を見た人に関してはもうハブスポットとプレイナーが連携してるから、誰ですかっていうのはもう分かる。メルマガ登録してるシンボリさんに対してフライから送りましたっていう時にはプレイナーの URL を踏んでくれるとどこまで見てっていうのがスラックにリアルタイムに通知が来て、だから別にそこでは返信しなくてもいいし、で最後読量率が 100% ぐらいまでいった時には別にメールしてもいいしっていうのはフライヤー側でできるので、ぜひその設定を続きをしてほしいですね。極端な話、今ここ見てましたよねみたいな極端な電話ができちゃうってことですよね。やるやらないは別として、でも不特定多数の人に連絡してお客さんも疲弊する、僕ら側も電話数の疲弊するんだったら、興味になって 100% まで見たってことは少なくとも 50% ぐらいの確率で何かしらの課題を感じてる人じゃないですか。なので反応はいいと思いますけどね、無鉄砲な感じで連絡するよりかは。確かにだからフライクのページ見てる人たちはビビらなくていいかもしれないですね。資料ダウンロードとかめちゃめちゃ怖いじゃないですか。しかもダウンロードした瞬間電話とかダウンロードありがとうございます面談調整しましょうみたいなの来るじゃないですか。だからみんなちょっと嫌だなと思ってますけど、フライクはある程度見てくれないと電話しないメールしないとであればもう安心して見ていただいて、むしろフライクから連絡してほしい人はもうめっちゃ見てればいいんですよね。そう確かにそうだけどめっちゃ裏側のことを言うと、僕らはスピーダと33データハブ両方とも使ってるから、ハブスポットとセールスソースにデータが溜まっていくんですね。例えば僕らがフリー会計とセールスソースとボックスを導入している人に対してアプローチをしたいです、年商が10億以上ですっていうのをフィルタリングすると、その人たちしか通知が来ないみたいなことに設定できるので、僕たちのペルソナ次第ですよ。なるほど。そうですね。じゃあ、我々のペルソナは公表しませんけど、我々のペルソナじゃない方たちが一生懸命うわって見てても連絡はしないそうじゃない、向こうね、男性です、女性です、既婚者です、めっちゃアプローチされてもちょっと拒むみちゃそれうまいですね。拒むよね。確かに世の中拒まない人もいるかもしれないけど、僕はちょっと家族大切な人なんでじゃあハブスポットとかそっち側で既婚者は NG みたいな設定がされてるってことなんですね。ウィンウィンでお互い求めてる同士でやるっていう、なんか工数もめちゃめちゃ削減されそうですね。その営業とかマーケにおける具体的には削減されたんですか。まず人いないからね
そもそもやるマーケも人がいない営業もいないのそうでですね多分今のうちの体制だったら体制っていうか売り上げぐらいだったら3、4人いてもおかしくないですよね。なのでもう本当にアプローチすべき人を先に絞り込んでるっていうのが正しいのかなと思いますね。なるほど。じゃあうちみたいなことをツールは置いといて、こういうツールじゃなくてアナログとか、これまでのやり方でやろうとすると何人もいないと回せないですと。営業ともマーケも、マーケもただうちはこのツールを連携させてることによって、天才セールスマーケターの2人だけで成り立ってると。そうですね。じゃあなんかしかも三角さんもねセールスオンリーじゃないんですよね。全然違いますからね。普通に業務設計のプロジェクト今も3本ですよね、してるんでで片手間にって感じですよね。そうですね通常だったらもうアウトバウンドのインバウンドセールスがひたすら電話して獲得しないといけない案件数みたいなのが僕らは今ターゲット絞り込んでアプローチしてることで獲得できてるんじゃないかなとは思いますね。しかもメールですもんね。メールですはい、なるほど。自動シーケンスなんで自動で送り続けてるだけですし、最初のメールだけですねは自分たちで作ってるからあれなんですけど、で今後ハブスポットのコンテンツハブっていうのを入れようとしていて、メルマガ登録してる人でも何個も資料をダウンロードしてる人っているじゃないですか。めんどくさいだろうなと思って入力するのなのでメルマガだけを登録してくれたら会員サイトみたいなのを作ろうとしていて、その会員サイト上ではホワイトペーパーフライグが作ってる過去作ってるのも未来今後作っていくのももう無料でダウンロードしてもらおうと思ってて、でメルマガも登録したくない人たちは最初の10ページとか15ページだけが見れるようなそのリードオンリーだけでやろうかなと思ってダウンロードできないようにしてしまって、なので見てる人たちはたくさんの有益な資料が無料で見れる。僕たちはその中で好きなお客さんだけにアプローチしたい。超ウィンウィン合理的だと思いますよ。確かに一回メルマガだけ登録しちゃえばあとはもう見放題ってことですよね。なるほど。なので独身です結婚相談所かなんかわかんないけどお見合いパーティーに100人います。全員に好きですって言うんじゃなくて条件をバッて出してパン3つぐらいカード出して向こうもパンってカード出してマッチしとるけんデートしようぜの方が確率高いじゃんはいあれマッチングアプリってすごくない？もともとフリーの時の同僚が結婚をした理由がマッチングアプリだったんですって。で何が良かったのって聞いたらカレーの趣味が合いましたって言われて、何それって思ったら甘いカレーじゃないとダメなんですって同僚のメンバーが。で相手方も女性の方だけど僕の同僚は男性で女性も甘いカレーじゃないと嫌だっていうのでマッチングそこだけじゃないよそこだけじゃないけど一番大滝さんに伝わりやすく趣味思考が合うって料理だと思いますよってすごく納得ができて、料理の趣味が全く合わなかったらデートって面白くないじゃないですか。例えばお肉がめっちゃ好きな大滝さんがいるのに三角さんが女性だとしたらベジタリアンですってなったら思んなくない？デートってなかなか難しいなってプラン難しいなと思うけどっていう何の話だからまとめるとまず甘いカレーの有名なお店とか甘いカレーのキラーコンテンツ的なレシピサイトの URL をターゲティに設定しましょう。そしたらその甘いカレーが好きな人たちがみんな集まってくるので、その甘いカレーのそのサイト上にこの広告が出てきて、それポチッと押すとプレイナーの方に行って飛んできて作り方とかデートプランとかのデータを見て最後まで 100% 見た人に対して資料ダウンロードハブスポットがあれすると僕らが分かるのでアプローチができるようになります。一緒に甘いカレー食べましょうと作りましょうとすごい分かりやすいまとめを本当に分かりやすいということで今日はシステム連携組み立て図の徹底討論っていうところで、マーケの中でも、いっぱいある中で3つっていうところでいっぱいお話をしていただいたかなっていうふうに思います。でぜひ今日動画見ていただいてちょっと興味持った方っていうのはぜひホワイトペーパー公開させていただいておりますのでダウンロードいただいて、先ほど冒頭にもありましたけど70枚というすごく多い資料ですけど、ぜひ読み物として読んでいただきたいなっていうふうに思います。あとはさっきちょっと出てきてたプレイナーですよね。これ実際もう見れるんですよね。なのでこの URL も概要欄の方に貼っておりますので、ぜひポチッと押していただくと実際のデモ画面が見れるので、そこから見ていただいたりとか、あと逆になんかプレイナーの営業じゃないですけどプレイナーをこう導入したい方っていうのはこんな感じで見れるんだみたいなのも
もぜひ見ていただきたいなっていうふうに。結構大変でしたよ、プレーナーの設定。設定がマジ大変でした。ほうほうほう。楽しかったですか？全然すごい大変。細かい設定とあそのデモンストレーションの画面なんでバイネームの情報とか載せれないので、その設定を変更したりとか。マスキングが結構大変って言ってましたよね。はい、ということで、ホワイトペーパーと、あと、プレイナーのデモ画面、実際概要欄から見れますので、ぜひ見ていただきたいなっていうふうに思います。そしたら最後、みすみさんにかっこよく締めてもらって、一言いただければと思います。じゃあ、今期からかなりマーケティングにフライクも力を入れてます。そのコンテンツを、一つにまとめてますので、ぜひホワイトペーパーダウンロードしてみてください。あと、いいねボタンとコメント、あとチャンネル登録もいただけるとすごく嬉しいのでよろしくお願いいたします。では今日の動画はここまでになります。ここまでご視聴いただきありがとうございました。バイバーイ。次の動画アップまでお楽しみに。バイバーイ。